月を眺めながらバーベキューできんじゃない？ほらお月さん見えたか？焚き火なの。じゃあこんな感じ別荘でその辺からがいい。入んね俺の体が。いやちっちゃくしてあんまり物食べないようにしてください。お手伝いをしてもらった時、手伝ってくれた方に心を込めてお礼をします。受付などのお手伝いをいただいた方々に対する謝礼の相場は一般的に1日この日だけでは寒いわんと風邪ひかねえしな。地域によっても異なりますので、古くからその地域に住む方に前例を聞くといいでしょう。品物をお配りするときは実用的なもの、菓子折りやタオルなどが良いでしょう。総裁ワンポイントでした。素直ならまだ見ぬ明日を楽しめ。相模天礼。相模天礼、お悔やみのお知らせ。この時間はアルファクラブグループ相模天礼がお送りいたしました。冠婚葬祭互助会アルファクラブグループは、人生の節目になくてはならない儀式を心からのサービスを持つ通り執り行っています。全国に広がるアルファクラブグループの相模天礼です。はい、福島貸し切りです。福島貸し切り辰巳タクシーはいつでもどこでもあなたのそばへ。毎日の送迎からビジネス、観光まで皆様のニーズにお応えしてまいります。どうぞお気軽にご用命ください。福島貸し切り辰巳タクシーは当夜接近キャンペーンに協賛しています。目や体が不自由な方も安心して暮らせる街、思いやりのある温かい街へ。郡山市御前南静岡御前通り眼科君塚医院は当夜接近キャンペーンに協賛しています。清潔安心